起立でしょ、で、礼が先で、で、着陸が、え、あ、礼が先、ちょっと待って、みんなもそうですか、みんなもあるか、起立の時、礼ですか、違うね、礼が先、あ、礼が先じゃない、すいません、ちょっと先生、ちょっと順番間違えてました、ビシッといきましょう、起立、礼、先生、おはようございます、おはよう、皆さん、さようなら、さようなら、丸尾君、帰っちゃダメです、今から勉強があるんですから、なんでいきなり帰るんですか、本当に最終日はそんなに簡単に終わらないですよ、気をつけてください、いいですか、出席を取ります、はい、大きな口で小さな返事をしてください、いいですか、今日は成績の1個から順番に読みますからね、昨日のテストで成績の良かった人からいきます、1番丸尾君、はい、なかなかいい成績ですよ、2番さくらちゃん、はい、さくらです、ここにいます、さくらちゃん、余計なことしなくていいんですよ、はい、次かつおくん、はい、元気です、はい、元気ですね、はい、次きよしくん、きよし、あら、あおやすみか、よく休むな、あいつはどうしたんだろうね、お、頑張りましたよ、5番目けねこちゃん、ういはい、昔先生は
気をつけてくださいよ。犬も歩けば糖尿失控ではありませんね。皆さん知ってますか？大きな声で言いましょう。犬も歩けば、そうです、ハゲに当たります。犬も歩けば棒に当たる。いいですか、覚えなさいよ。まあ何でも今もこれはどっちでもいいことにしておきましょう。第2問、これは大事です。今度は志村君に答えてもらいます。厳しいですよ。今度はめでたい格言、ことわざです。¡Gracias!